rich nigga swag. Nobody can.手に入れた境地クリアマインドやるのかユーセイレベル8シンクロモンスタースターダストドラゴンにレベル2シンクロチューナーフォーミュラーシンクロをチューニング強いし夢の結晶が新たな進化の扉を開く光さす道となれアクセルシンクロ消えた将来せよシューティングスタードラゴン